ずーっとこうやってしてるね。私の隣に座ってずーっとトレーニングしてます。午前中は今、長女を幼稚園に送っていってね、帰ってきたらこうやってバウンサーでなんかずっとトレーニングして、でちょっと飽きてきたらテレビを少し見せたり、近づいて相手してあげると結構ご機嫌でずっといます。この横におもちゃをつけてるんですけど、これがこうなんか鳴って面白いみたいで、いろいろねちょっと飽きてきたらおもちゃを変えたりしてます。ちょっと仕事を先にしてるんですけど、もう少しだけお見せすると、これもう乾燥機で回した状態の洋服たち。洗濯はハンネスの、分担というかなんですけど、昨日の夜すごくねもう時間がなくて、ハンネス今日は5時から仕事だったので、もういいよ明日やっとくよって私が言っちゃったので、私の仕事なんですけど、腐ることはないので置いといて、後で時間を決めてやろうと思ってます。その前にちょっと返さなきゃいけないメールとかがあるので、私はこっちで仕事。もうスウェーデンはほとんどクリスマス前になるとみんなね冬休みとかでもう機能しなくなるんですけど、日本の仕事はあまりクリスマス関係なくねあるので今やっております。今日本とのね仕事をやってるんですけれども、年末年始にかけての方が日本はお休みに入るのかな。今週最後のクリスマス休暇前なんですけど、幼稚園もまだ空いてるけどちらほらみんなお休みになってて、なんとかね娘は行けたので今週ありがたく、もういつも昼電話がかかってこないかドキドキしながら過ごしてます。いろんなウイルスとか風邪が今年流行ってて、本当に運よく旅行にも行けたし、本当に運よく誕生日会とか、私がもうとにかく予防の鬼のように生姜を使いまくってジンジャーショットとか飲んだり、ビタミンをすごく取ってて気にしてるので、私だけ今のとこね風邪かかってないんだよね。あとまだ授乳をしてるのでお薬は飲めないので、あれ眠たくなってきた？ミルク飲んでからだね。朝は最近お昼寝が3回ぐらいになってきて、時間もね分かるようになってきたんですけど、やっぱ今5ヶ月ちょっとになって毎日のルーティンがやっとつかめてきたかな。もうやっぱりバタバタでしたね。それでもすごく寝てくれるし、夜中はほとんど一晩中寝ることがあったり、あっても1回授乳とかなんですけど、でも1人目2人目の方がなんか余裕は最初はあった感じがしてたんですけど、やっぱ上の子が風邪をひいたりとか、普段通常通りにいかないことがこの季節多すぎて、そうなると結構ガタガタで不眠というか、寝れなくなって、私も寝れないならもう起きて仕事した方がいいやみたいな感じで無理してしまったりして、12月ちょっとやっぱ旅行帰ってからぐらいがねもうごっちゃごちゃしてました。暗いしなんかネガティブになる日もあるんですけど、本当にねなんか動画に自分でもしてるけど、キャンドルとか灯すとかフィーカをするとか、結構本当にね、あとちょっとお買い物をするとか、気が明るくなることを少しでもして、自分でね結局こう立ち直るというか、自分自身で楽しみを見つけないといけないので、なんとか乗り越せた気はします。いい子だしね。あとやっぱ仕事がちょこちょこあるので、それに集中しなきゃいけないっていうのもあるし、とにかく私とハンネスで生活をこう一緒に回すっていうのが大事かな。2人で分担できてるので今のところはいいんですけど、パパ休暇がハンネス5ヶ月あって、それが終わって仕事が始まったので、そうなるとルーティンがね、
このちょっとカーテンを開けて光が入ってると真っ暗より寝やすいみたいなので、ここにだいたい入れて静かにしてると、ここで見ながら静かにしてるとだいたい自分で寝てくれます。抱っこして寝かしつけはもう私は一回もしたことがないです。実は夫はやっぱ抱っこして揺らしてすることもあるんですけど、ここに入れたら寝るっていうのを覚えさせた方が結構やっぱ楽なので、自分も、こうやってちょっとお腹を撫でてあげたりとか、耳マッサージしてあげたりとか、こうやってしてると静かにしないと寝ないね。あとこれでふわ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 ってするとだんだん眠くなってきます。もう催眠術だね。あなたはだんだん眠くなる。ギルしてるよ。ママギルしてるよ。うりあれ、お腹鳴った。お腹なんか鳴ったね。ここで一緒に寝落ちしないように気をつけます。娘が寝たので、この大量の洗濯物を畳んできます。これを15分20分で終わらせて、お茶を飲んで5分10分休憩して20分ぐらいで仕事のメールを返して、もっと時間があったら作曲の修正をして、午前中は1時間ぐらい寝ると思うので、できる限りそれでやって簡単なものを作ってお昼を食べて、 Spotify のクリスマスのプレイリストを流しながら楽しく家事していきます。もう本当に音楽に助けられてますね。朝はだいたいこのクリスマスプレイリストを聴きながらクリスマス気分で楽しく過ごしてます。終わりました。あと30分ぐらいあるかな。洋服はベッドルームに片付けるところがあるので、いちごちゃんが起きてから入れようかなと思います。ちょっと静かにしてたいので、その間にお茶入れて仕事します。抹茶を作りました。お湯で溶かしてこうちょっと混ぜるだけの抹茶にハマってます。コーヒーをやっぱりカフェインを取りすぎると夜眠りにくくなったりするので、朝はコーヒー飲んで、本当に疲れてる時夕方に飲む時もあるけど、とか外にフィーカしに行った時に飲んだりするんですけど、その代わりに結構抹茶を飲むようにしてます。時間があると抹茶ラテとかでもいいんだけど、なかなか時間がない。よし、そしたら仕事です。作曲です。頑張ります。ピアノのソロシングルのこの Joy in the Rhythm Sings というのが新しい新曲です。私のホームからここがこれまで出したいろいろなアルバムだったりシングルだったり、たくさんの曲を去年は配信したので、
裏道具のセカンドアルバム「フィーカダークス」のアルバムの配信が始まりました。もう日頃ねお問い合わせをいただいてありがたいんですけれど、今日本スウェーデンの国際便が10月ぐらいにね止まってたんですね。今ねやっぱ世界情勢本当に変わってて、ちょっとまだあやふやだったのでストップさせていただいていて、でも再販は必ず考えています。インスタグラムか YouTube もしくはどっちもフォローしていただけるとすぐお知らせが来ます。ファーストアルバムあるんですが、これはセカンドアルバムフィーカに合うような、暮らしに合うような曲になってますので、ぜひぜひたくさんお聴きください。このギターの曲とかはギターはハンネスが生演奏でして演奏していて、録音したりしています。このリビングルームっていうのはこのギターをこのリビングルームで録音したんですけど、後ろでこう娘が遊んでバタバタってしてる音とかも入ってて、もうほんと1回撮りって感じなので、それもお楽しみいただけると嬉しいです。はい、ぜひお聴きください。じゃあ仕事してきます。いちごちゃんまだ寝てくれてます。10時半から11時50分まで寝てくれました。1時間半も寝たね。素晴らしいわ。ありがとう。お昼ご飯作って食べます。ほら、サラダだよ。このマルシェあったパスタとこのトマト煮込みカレーみたいなやつを混ぜてランチにします。はい、今すぐ即席で作ったランチを食べようと思ったら、よし、抱っこひもで迎えに行きます。長女の迎え行ってきます。近いので抱っこひもで行きます。はい、無事元気でしたが足が痛いそうです。今年最後の幼稚園。ようやくちょっと冷めたランチを食べます。はい、お疲れ様。長女は足がすごい痛いそうですが大丈夫？大丈夫だみたい。どうして？ごちそうさまでした。子供たちはナンバーブロック見てます。ジンジャークッキーハウス。私もチョコレート食べます。23日じゃない、22日じゃーん、これで癒されます。もう午後はゆっくりしようね。どうしたの？これ食べます。いいでしょう。チョコレート食べるよ。ずっと元気だね、あなたは。私はご飯を食べ終えて、何してたんだっけ。作曲の仕事がすごい早さで終わったので、これを取り込んで、頭が回ってない。迎えに行ってから慌ててお昼ご飯を食べて、でいちごちゃんのおむつを替えて今日2回目の、授乳をしました。なので今この時間3時半ぐらいに夫が帰ってくるので、そしたら結構楽になるかな。それまでにこれ片付けてちょっとゆっくりしようかな。時間テレビをナンバーブロックっていうすごい算数の勉強みたいな、算数と英語の勉強がいっぺんにできるのが娘が大好きで、これが15分ぐらいあるので、これ終わったら子供2人でこっちでなんかアクティビティをして、
夫が帰ってきたら仕事続きして、5時6時になったらご飯の準備という感じのルーティンでございます。今日はちょっとなんか自分でヨガする時間なかったから、ヨガとか瞑想とか夜にやろうかなと思います。夜ね、ご飯食べてから結構みんなまったりと映画見たりするんですけど、みんなで。私だけちょっと、部屋数が欲しいな、部屋がないので寝室でイヤホンつけて自分の好きな音楽聴いたり、そこで瞑想したり、ストレッチヨガしたりして自分の時間を30分ぐらい取ります。まあご機嫌だから大丈夫だね。病院行かなくても大丈夫そうだし、全然。面白い？結構面白い？すごいね。英語だよ。これ本当に勉強になるからおすすめです。5歳ぐらいの子に。コーヒーありがとうございます。2月、普通バブラリーっていうフェブラリーをバブにかけたバブラリーっていう2月がめちゃくちゃ風邪が流行るんですけど、今年は12月じゃない、11月のかな。今年はなんかすっごいひどかった。スウェーデンの12月風がすごくて、子供のという感じです。皆さんお疲れ様です。子育て中の皆様お疲れ様です。